心霊スポットファイル821、八王子城址。八王子城址とは東京都八王子市にある心霊スポット。1590年に豊臣軍により攻め込まれた。城内に残っていた婦女子や農民は1万5000人の豊臣軍勢になすすべもなく1日にして落城した。兵士たちの士気を下げるために捕らわれた婦女子たちは首をはねられさらされた。策略に利用されるくらいならと婦女子たちは担当で自らの首を突き滝に身を投げたという。御主殿の滝から流れる川の水は血で赤く染まっていたそうだ。夜になると女性のすすり泣く声や叫び声、剣撃などの音が聞こえるという。武士の霊を見たという目撃談もある。心霊スポットファイル822、水元公園。水元公園とは東京都葛飾区にある心霊スポット。暴走族の騒音に悩まされていた近所の住人が対策のためにピアノ線を張っており引っかかってしまった暴走族の首が吹っ飛んでしまったという。それから首なしライダーが現れるようになったという。また公園内に明らかに一つだけ使われていない廃墟のようなトイレがあり呪いの10番トイレと呼ばれている。親子が無理心中をしトイレを壊そうとするとたたられるという。トイレは鉄板と鉄骨で塞がれているが後ろから入れるようになっている。心霊スポットファイル823。旧小峰トンネル。旧小峰トンネルとは東京都八王子市にある心霊スポット。連続幼女誘拐殺人事件の宮崎勉が被害者の女児を殺害した現場である。宮崎勉に殺された女児の霊の目撃が多数報告されている。それ以前から女性の霊が出ると噂されていたようだ。心霊スポットファイル824。エゴタの森公園。エゴタの森公園とは東京都中野区にある心霊スポット。この場所には旧日本陸軍の病院があったがそれとは別に結核患者の隔離病棟があったと言われている。公園内西側にある森が隔離病棟があったと思われ式場所であり作りが隔離されてるかのようになっている。霊現象も西側の森が一番多く昼間でも霊感がなくても寒気がするという。ある方向を指さす女性の霊が現れる。病院で亡くなった人の霊が現れる等の噂がある。心霊スポットファイル825。旧吹上トンネル。旧吹上トンネルとは東京都青梅市にある心霊スポット。突然赤ちゃんの泣き声が聞こえる。白い和服姿の霊が現れる。背後から複数の霊に追いかけられる等の噂がある。他にも多数の霊の目撃情報がある。幼女連続誘拐殺人事件の宮崎勉が潜伏していた。トンネル内で少女を殺害した。遺体を遺棄した等の噂もある。心霊スポットファイル826。焼けべ池。焼けべ池とは東京都東大和市にある心霊スポット。狭山公園内に遺棄したっちゃん池とも呼ばれる。1925年にたっちゃんの愛称で親しまれていた少年が折り遊んでいる最中足を滑らしこの池に落ちてしまった。近くにいた青年二人が助けようと飛び込んだが結局三人とも溺れて亡くなってしまうという悲しい事件が起きた。この事件以前から水面から白い手が現れるという現象が目撃されており真夜中に近づくと白い手が池の中に引きずり込もうとするという話もある。波も濁流もないこの穏やかな池で三人が溺れてしまったのはこの白い手に引きずり込まれたからかもしれない。心霊スポットファイル827。平野正門の首塚。平野正門の首塚とは東京都千代田区にある心霊スポット。たたりがあることで有名。大蔵省が正門塚を壊した上に庁舎を建てて正門公を足毛にしたことでたたりがあり役人や工事関係者の間に亡くなった人や怪我人が続出した。首塚を造成しようとした時にブルドーザーの転倒などの不審な事故が相次ぎ計画は白紙となった。首塚を蹴ったことで仕事が来なくなったり事故にあったという話もある。心霊スポットファイル828。東洋堂跡。東洋堂跡とは東京都八王子市にある心霊スポット。1963に堂森の老婆が殺害された事件が起こった。1973年に立教大教授が不倫相手の教え子を殺害するという事件の遺棄現場にもなっている。老婆のすすり泣く声が聞こえてくる。女子大生の霊が出没するという話がある。他にも地蔵を破壊した者たちが乗っていた車が白かったことから白い車に乗っていくと呪われるといった噂もある。心霊スポットファイル829。玉子。
多摩湖とは東京都東大和市にある心霊スポット。湖底に沈んだ村の山の中に塚があり、馬捨て山であったという言い伝えがある。江戸時代まで風化した人骨があった。死人の怨念が人玉になって飛ぶのを見たとかいう人が続出していた。現在でも塚が下貯水池の南側中央あたりに残っている。また多摩湖付近の交差点の山門というものがあり、これを取り返そうとするとたたりが起こるという。他にも山門で自殺した男性の亡霊が出る。写真を撮ると不気味なものが映る。夜中に太鼓を叩く音が聞こえる等の噂もある。心霊スポットファイル830。奥多摩湖ロープウェイ。奥多摩湖ロープウェイとは東京都西多摩郡奥多摩町にある心霊スポット。正式名称は川のロープウェイ。1957年に完成した人造湖奥多摩湖周辺の観光地開発の一環として作られた。ゴンドラに女性の霊が出没する。女性の苦しそうな声が聞こえる等の怪奇現象が報告されている。心霊写真が撮れたり動画に謎の音や足音が入り込むとされている。湖を挟んで北側に川の駅があり、そこにゴンドラの雲取り号があり、湖の南側に三島山口駅があり、三島号がある。心霊スポットファイル831。三河島事故現場。三河島事故現場とは東京都荒川区にある心霊スポット。1962年に脱線事故が起こり、死者160人、負傷者296人の大惨事が起きた。この事故では一つ不思議なことがあり、遺体の一つが数珠を握っており、状況からして事故とは無関係だとされていた。その遺体は遺体番号88と呼ばれ、身元不明だったという。その状況からある男がここで自殺し、その霊が列車事故を呼んだという噂がある。ある夜最終列車が事故現場にかかると、線路内にたくさんの人影が現れたという。その人影は手足がないものや首がないものばかりで、明らかに鉄道事故で亡くなった幽霊だったという。その幽霊の中には遺体番号88らしきものもいたそうだ。今でも最終列車が通り過ぎた後に事故現場に行くと幽霊が徘徊してるのが見えるという。心霊スポットファイル832。平山城址公園。平山城址公園とは東京都日野市にある心霊スポット。平安末期から鎌倉初期に活躍した平山末重の巨漢の見張り所があった場所。この公園内にある猿渡りの池で霊の目撃情報が多数出ている。末重を祀る末重神社や末重の墓が近くにあり、さらに末重が謎の死を遂げていることから、末重の霊ではないかという話もある。心霊スポットファイル833。新宿駅。新宿駅とは東京都新宿区にある心霊スポット。電車とホームの間のわずかな隙間から手首だけが出てきて、ホームに上がろうとしていたのを目撃したという報告がある。新宿14番線にある姿見の鏡で、昼12時に写真を撮ると心霊写真が撮れるという噂がある。心霊スポットファイル834。上遊戯公園。上遊戯公園とは東京都八王子市にある心霊スポット。公園内の山吹橋、展望広場、第5駐車場、野球場周辺、池などで霊が目撃されている。2005年頃に公園内で自殺した人がいるらしく、そのあたりから目撃が増えている。また近くの道路で死亡ひき逃げ事故が発生しており、そこのバス停のところに看板が立っており、霊が出るという噂がある。心霊スポットファイル835。ありがた山。ありがた山とは東京都稲城市にある心霊スポット。行けば必ずと言っていいほどの心霊現象や不可解な写真が撮れるという。某心霊配信で生配信中にうめき声がリスナーに聞こえたという話がある。他にも誰もいないのに肩を叩かれたり、男の声が聞こえてくる。無縁仏を撮影すると何かが映る。墓に手を合わせると霊がついてくるといった噂がある。無縁仏が4000基以上置かれている。心霊スポットファイル836。硫黄島。硫黄島とは東京都小笠原村にある心霊スポット。太平洋戦争末期に日本軍とアメリカ軍による硫黄島の戦いが行われた場所。日本兵2万129人、アメリカ兵6821人が犠牲になった。夜中になると行進をする兵士の霊、水を探して歩く兵士の霊、身体の一部が欠損した霊が目撃されている。また寝ていると体を揺すり起こされ、さあ戦いに出発するぞ、という声が聞こえたという話もある。
他にも硫黄島の石を拾って持って帰った観光客が行方不明になり1週間後に遺体となって発見されたという噂もある。硫黄島には戦死者を祀る慰霊碑も作られているが1万人近くの遺骨は見つかっていないという、心霊スポットファイル837。千駄ヶ谷トンネル。千駄ヶ谷トンネルとは東京都渋谷区にある心霊スポット。東京オリンピック開催のために建設されたトンネル。本来なら墓地を迂回させる予定だったがオリンピックに間に合わせるための突貫工事となり無理やり墓地の下を通過する形となった。そのためトンネルの上は墓地となっている。トンネルの上から逆さまの長髪の女の霊が現れボンネットに落ち追いかけてくるという噂がある。心霊スポットファイル838。高島平団地。高島平団地とは東京都板橋区にある心霊スポット。1977年に親子3人が飛び降り自殺。その事件をマスコミが報じたところ自殺の名所として有名になり1980年には自殺者が133人に達し社会問題となった。自殺を防止するためにフェンスを張り屋上は立ち入り禁止とした結果、投身自殺は減ったものの首吊り自殺が増えたという。それ以降も孤独死、焼身自殺、殺人などが起きている。少女の霊や若い女性の霊が目撃されている。心霊スポットファイル839。新小岩駅。新小岩駅とは東京都葛飾区にある心霊スポット。青木ヶ原樹海、東尋坊、中央線快速と並ぶ自殺の名所と呼ばれている。自殺が多い理由として電車が時速120キロで駅を通過するため確実に死ねるからだという。半透明の黒い人影が列車に飛び込むという目撃例が多く出ている。心霊スポットファイル840。旧総武病院。旧総武病院とは東京都八王子市にある心霊スポット。サマーランド裏病院とも呼ばれている。改装工事の度に事故が多発し怪我人が続出した。中には半身不随になった作業員までいると言われている。多くの関係者が髪の長い女性に首を絞められるという体験をしたようだ。心霊スポットファイル841、野方第三踏切。野方第三踏切とは東京都中野区にある心霊スポット。西武新宿線野方駅からすぐの場所にある踏切。一見ごく普通の踏切に見えるが自殺や誤進入での死亡事故が多発している。この場所では体が金縛りにあったかのように動かなくなるなどの現象が起きている。心霊スポットファイル842。鍾乳園。鍾乳園とは東京都西多摩郡奥多摩町にある心霊スポット。もともとは宿泊施設だったと思われるが奇妙なオブジェがあったりと謎の多い場所。見た目は昭和の感じが漂う和風の民家だが、警視庁、立ち入り禁止、と書かれた黄色のテープが貼られている。建物内には布団や食器などがそのまま残っている。首吊り自殺者の遺体が発見されてから自殺した人の霊が出るようになったようだ。心霊スポットファイル843。サンシャイン60。サンシャイン60とは東京都豊島区にある心霊スポット。この場所には昔巣鴨プリズンという名の監獄があり軍関係者が処刑された場所でもある。サンシャイン60の60は処刑された人数という噂もある。隣接する東池袋中央公園の石碑を夜に撮ると何らかの現象が起きると言われている。地下駐車場のどこかに処刑に使われたと思われる13階段が残っており登ってしまうと2週間以内に大怪我をするという噂がある。周辺では時速80キロで突進してくるマッパおばさん、事故により首が跳ね飛ばされた首なしライダーが出るという噂もある。他にも過去に飛び降り自殺がありその自殺者の霊が出るといった話もある。心霊スポットファイル844。北区立神谷公園。北区立神谷公園とは東京都北区にある心霊スポット。大東亜戦争終戦直前に B-29 約100機による軍事施設空襲爆撃で犠牲になった人々の遺体を埋めた場所。この付近では奇妙な自殺や幼児の事故死など連続して死者が出ており亡くなった人数は30人を超すと言われている。心霊スポットファイル845。横網町公園。横網町公園とは東京都墨田区にある心霊スポット。江戸の大半を焼き尽くした明暦の大火で死者は10万人とも言われている。この死者を葬った江公園が近くにある。また関東大震災や東京大空襲合わせて数十万人の犠牲者が眠る場所。
行く年見たくなる、お供えした水が翌日にはなくなっている、夕方に行くとどこからともなく反響の音が聞こえるという話がある、心霊スポットファイル846、井の頭公園。井の頭公園とは東京都三鷹市にある心霊スポット。白いワンピースを着た首のない女性の霊が現れるという噂がある。女性は池の中から現れ目があったものに手招きをし近づくと池に引きずり込もうとしてくるという。この霊は井の頭公園バラバラ殺人事件の被害者の霊ではないかと言われている。カップルが公園のボートに乗ると別れることになるという都市伝説もある。井の頭池には弁財天が祀られており仲睦まじい恋人に嫉妬し別れさせてしまうという、心霊スポットファイル847。狭山湖一家心中の家。狭山湖一家心中の家とは東京都武蔵村山市にある心霊スポット。狭山湖の近くにある廃墟で一家心中があったと噂されている。一家心中した理由は不明だがこの家の亭主だったと思われる男性の霊が目撃されている。心霊スポットファイル848。ホテルニュージャパン跡地。ホテルニュージャパン跡地とは東京都千代田区にある心霊スポット。火災事故により廃業となったホテルで14年間取り壊されることなく放置されていた。廃業後に建物を管理していた警備員が、助けて、という女性の叫び声を聞いたり立っていられないほどに背中が重くなったりしたようだ。6階の部屋で妊婦がお腹を押さえながらこちらを見ていたといった話もある。心霊現象が原因で警備員さえもいなくなったという、立ち入り禁止の縦札という施設線によって周囲から完全に遮断された。再開発事業に着手した千代田生命が建設途中に経営破綻してしまったことから曰く月の土地と呼ばれるようになった。現在はプルデンシャルタワーという高層ビルが建っている。心霊スポットファイル849。都立富山公園。都立富山公園とは東京都新宿区にある心霊スポット。軍医学校などの日本陸軍の施設があった場所として知られている。当時の国立予防衛生研究所の建設現場で大量の人骨が発掘された。遺骨は全部で約100体でいずれも頭蓋骨にドリルやノコギリで加工された痕跡があり人体実験に使ったのではないかという説もある。深夜に園内のワコネ山に上がると人の鳴き声やうめき声が聞こえる、人玉が飛んでいるといった噂がある。また園内のトイレで自殺した男の霊が出るといった話もある。心霊写真も多数報告されている。心霊スポットファイル850。滝山城跡。滝山城跡とは東京都八王子市にある心霊スポット。北条氏輝が八王子城築城される前に居座っていた城。不落の城のまま廃墟となった。戦死した兵士の霊や着物姿の女の子の霊が目撃されている。霊感の強い人だと気分が悪くなったり吐き気を催すようだ。最近では自殺者も増えているため自殺者の霊の目撃談も増えている。一説によるとお城のお堀には無数の骨が埋まっているらしい。数千本の桜が咲き乱れる場所で花見にもよく利用されている。多くの戦死者を出したことから一体の桜は、血の桜、とも呼ばれている。心霊スポットファイル851、三宝寺池。三宝寺池とは東京都練馬区にある心霊スポット。石神井公園内にあり太田道館との合戦に敗れた豊島康経が落城後に身を投げたという逸話が残っている池。さらに康経の娘である小姫も同じく後を追ったと言われている。誰もいないのに背後から砂利を踏むような足音が聞こえる。人影が池に入っていく。池を映すと心霊写真が撮れる。白いワンピースの女性が笑顔で手招きをしている。水面に女性の霊が浮かび上がる。水から人が上がってくるような水音が聞こえるといった噂がある。また1993年頃に巨大ワニの目撃証言が相次いだために大騒動になったが結局発見されることはなかった。心霊スポットファイル852。八坂神社。八坂神社とは東京都東村山市にある心霊スポット。少し昔小学生が心霊写真を撮影してから心霊写真が撮れるとして有名になった。稀に境内の大木に藁人形が釘で打ち付けてある。心霊スポットファイル853。旧日本陸軍防疫研究所跡。旧日本陸軍防疫研究所跡とは東京都新宿区にある心霊スポット。戦前に731部隊による細菌兵器の研究をしていた場所。
病院の建て替えの際に多量の人骨が出てきたが、その事実は隠蔽された。病院内で怪現象が起こるという噂がある。またこの地域は複数の場所で人骨が出てきており、呪われた土地とも言われている。心霊スポットファイル854。救急吹上トンネル。救急吹上トンネルとは東京都青梅市にある心霊スポット。1955年頃にトンネルの手前の居酒屋で殺人事件が起きたという噂がある。その際に殺された親子や従業員の霊が現れるという、心霊スポットファイル855。奥多摩橋。奥多摩橋とは東京都青梅市にある心霊スポット。毎年と言っていいほど自殺があり、自殺者の霊が出ると言われている。また少女の霊や老婆の霊の目撃談もある。昔、この橋で神隠しにあった女の子がいて、橋に出没する少女の霊はこの女の子ではないかと言われている。老婆の霊はお遍路さんのような菅笠を持ち、経文か真言のようなものをブツブツ唱えているという、心霊スポットファイル856。青山霊園。青山霊園とは東京都港区にある心霊スポット。東京都23区内では最大規模の霊園。古くからの歴史があり、心霊スポットとしても多くの噂話がある。タクシーに乗っていた女性が消えシートはびしょびしょに濡れていたという有名な都市伝説の発祥の地とされている。その他の注意を表す標識があるのも有名で、幽霊出現注意といった意味があるという噂もある。心霊スポットファイル857。首吊り鉄塔。首吊り鉄塔とは東京都町田市にある心霊スポット。町田市の郊外の畑の中に立つ高圧送電線の鉄塔。この鉄塔で首吊り自殺があったと言われている。また周辺の山林でも自殺が多発しており、自殺者の霊が出るという。立地的にも周辺を墓地と斎場に囲まれ、夜は誘拐への入り口になっているという人もいる。この場所で写真を撮ったら大量のオーブや顔が映ったという報告がある。心霊スポットファイル858。小平霊園。小平霊園とは東京都東村山市にある心霊スポット。東京を代表する霊園。夜中になると女性の霊がさまよい歩く。暗闇に光る無数の人玉。赤ちゃんの泣き声が聞こえる。車のエンジンがかからなくなる。入り口近くの電話ボックスに女性の霊が現れるといった噂がある。とある霊能者は、墓参り以外の目的では絶対に近づいてはならない、と話している。心霊スポットファイル859。羽田空港の赤鳥居。羽田空港の赤鳥居とは東京都大田区にある心霊スポット。羽田空港拡張のため何度か鳥居を解体する工事の予定があったが、その度に事故が起き計画が中断したという。それでも空港拡張が必須となり、鳥居は解体するのではなく移設することになったが、強風により工事は中断され、今の場所に設置された。この鳥居はもともと穴守稲荷神社のもので、赤鳥居、大鳥居、と言われてるようだ。心霊スポットファイル860。八丈島。八丈島とは東京都八丈島和知町にある心霊スポット。江戸時代船が難破し7人の僧侶が八丈島に流れ着いたが、島民は彼らを全員を殺害した。それから村では白装束の幽霊が徘徊するようになり、農作物が不作になり、家畜も死んでしまったという。島民が7人の僧侶の塚を作ると呪いは一応収まったという。1952年に道路工事をしてた作業員8人が土砂崩れに遭い7人が死亡。さらに1995年に島の火葬場で勝手に遺体が焼かれる事件が発生。焼かれた骨はそのまま炉内に放置されており、調べてみると7人が同時に火葬されていたことが判明。このように7人が関係する事件が多発し、これらすべて冒頭の7人の僧侶の呪いではないかと言われている。心霊スポットファイル861。ホテルクイーン。ホテルクイーンとは東京都武蔵村山市にある心霊スポット。ラブホテルの廃墟。誰もいないはずなのに人の気配がすると言われ、物音や呼吸音が聞こえてくるという。廃墟なのになぜか一部屋だけ生活感がある部屋がある。現在は売り物件として管理されている。心霊スポットファイル862。東京タワー。東京タワーとは東京都港区にある心霊スポット。潰した墓地の上に立っているという噂がある。四つの足のうち一つが墓地に踏み込んでいるという。その影響か白装束姿の少女の霊や非常階段を駆け下りる女性の霊が目撃されている。また周辺でもよく霊が出没している。
東京タワーを背に写真を撮ると霊が映るという噂もある。心霊スポットファイル863。西新井駅の地下道。西新井駅の地下道とは東京都足立区にある心霊スポット。正式名称は西新井トンネル。もともとは踏切があったが母子が引かれる事故があり、それ以来親子の幽霊が出るので踏切を取り壊しこのトンネルを作ったという。深夜に地下道を黒い影が移動する。季節に合わない服を着たおばあさんが歩いているという噂がある。心霊スポットファイル864。上中原公園。上中原公園とは東京都東大和市にある心霊スポット。以前南側の公衆トイレで女性の首吊り自殺があったと言われている。この女性は夫の暴力を苦にして二人の子供を残して自殺したという。この事件以降公衆トイレに自殺した女性の霊が出るという。またこの公園では外国人グループによる集団強姦事件もあったという。心霊スポットファイル865。東京サマーランドの裏山。東京サマーランドの裏山とは東京都あきる野市にある心霊スポット。大木に呪いの藁人形。首吊り自殺の名所。死ぬほどヤバい人が潜んでいるといった噂がある。心霊スポットファイル866。壁山森。壁山森とは東京都西東京市にある心霊スポット。首吊り自殺があり自殺した女性の霊が出る。夜に壁山森の近くに行くと女性のすすり泣く声が聞こえてくる。声のする方に向いてしまうと霊がついてくるので何があっても無視しないといけない。心霊スポットファイル867。豊島園のお化け屋敷。豊島園のお化け屋敷とは東京都練馬区にある心霊スポット。スタッフの間でも心霊現象のことは把握しており過去にお化け屋敷内で行方不明になった男の子がいるという。心霊現象が起きるのはお化け屋敷だけでなくミラーハウスでは少女の霊も出没していたようだ。心霊スポットファイル868。八国山。八国山とは東京都東村山市にある心霊スポット。隣のトトロのモデルになっている森。夜になると落ち武者の霊が出たり誰もいない山の上から、おいでよ、という声が聞こえてくるという、心霊スポットファイル869。八王子山トンネル。八王子山トンネルとは東京都八王子市にある心霊スポット。1から3の兄弟トンネルの中でも同様道跡に近く最も危険なトンネルだと言われている。同様道に死体遺棄された女子大生の霊が出ると言われている。女性の話し声やうめき声を聞いたという話もある。霊園が近くにあるため霊園の霊が出るという噂もある。現在は廃トンネルとして扱われており霊の目撃情報が多い。心霊スポットファイル870。三次交差点。三次交差点とは東京都武蔵村山市にある心霊スポット。女性がここで事故死をしていこう女の幽霊が出現しタクシーを止めたり付近の店舗に出入りしているという噂があった。当時ここにあったガソリンスタンドが幽霊を封印するために地蔵を混入すると幽霊が出なくなったという。ガソリンスタンドはコンビニになっているが地蔵はそのままになっている。心霊スポットファイル871。雑司ヶ谷霊園。雑司ヶ谷霊園とは東京都豊島区にある心霊スポット。金縛りにあって動けなくなる。人玉が空に浮かんでいた。お墓の上に生首が並んでいたという噂もある。無縁仏近辺で後ろを振り返るとたくさんの白い手が迫ってくるという話もある。心霊スポットファイル872。田の上踏切。田の上踏切とは東京都羽村市にある心霊スポット。20代の女性が跳ねられ死亡している。この人身事故は新聞などでは取り上げられずあまりニュースになっていないという。遺留品は衣類とバッグ、左手薬指のティファニーの指輪だった。身元不明のまま火葬されたが遺骨の引き取り手が現れていない。この女性の霊が出るという噂がある。心霊スポットファイル873。うなざわ隧道。うなざわ隧道とは東京都西多摩郡奥多摩町にある心霊スポット。古いレンガ造りでレンガが緑色に変色している。入り口は狭く長さは200メートルほどで非常に暗い。写真を撮ると霊が映るという噂がある。心霊スポットファイル874。荒川の旧岩淵水門。荒川の旧岩淵水門とは東京都北区にある心霊スポット。人々を守るための水門だが荒川から流れてくる水死体が流れ着くことが多い。夜になると荒川の水面にバラバラの手足が浮かんでいる。
橋の上から川に飛び込む女性の霊が出るという噂がある。心霊スポットファイル875、九万寺トンネル。九万寺トンネルとは東京都あきる野市にある心霊スポット。女性の霊が目撃されている。崖の上になっており昔はよく飛び降り自殺があったという。心霊スポットファイル876、こととい橋。こととい橋とは東京都台東区にある心霊スポット。隅田川に架かる橋。もともと、竹屋の渡し、という渡船場があった場所。東京大空襲の際には橋の上で焼夷弾や火災旋風に耐えかねた人々が飛び降り隅田川が死体で埋まった。東京大空襲被害者の霊が目撃されている。心霊スポットファイル877。篠崎公園。篠崎公園とは東京都江戸川区にある心霊スポット。戦時中に処刑場や火葬場があったと言われている。当時は多くの遺体処理が追いつかなく乱暴な扱いをされたためその霊が出ると言われている。自殺者が多く焼身自殺も起きている。野球場のライトがある場所では首吊り自殺があったようだ。自殺者の霊も目撃されている。心霊スポットファイル878。江北橋。江北橋とは東京都足立区にある心霊スポット。交通事故の多発地帯で照明の増設やお祓いがされた。女性の霊が出るという噂が最も多い。車で走っていると道路が突然歪曲する現象が起きるという。心霊スポットファイル879。呪われたプレハブ小屋。呪われたプレハブ小屋とは東京都東村山市にある心霊スポット。ザンバラ神の老婆の霊が出る。取り壊そうとすると事故が起きるという噂がある。以前は2階建ての一軒家があったが毎晩天井から女性の泣き声が聞こえてくると騒ぎになり警察も駆けつけたが人の姿は見当たらなかった。家を取り壊そうとするたびに事故が相次ぎ霊能者に調査を依頼した。住処をなくした霊が起こっています。霊を鎮めるための受け皿が必要です。と言われたことでプレハブ小屋が建てられた。心霊スポットファイル880。タマテック。タマテックとは東京都日野市にある心霊スポット。多くの事故が起き3件以上の死亡事故が起きた遊園地。現在は閉園し廃墟となっており怪奇現象が起きるという噂がある。心霊スポットファイル881。八王子1トンネル。八王子1トンネルとは東京都八王子市にある心霊スポット。マヤ霊園と繋ぐために作られた八王子バイパスができてから廃トンネルになった。建設中に亡くなられた作業員の霊、女性の霊、マヤ霊園から引き寄せられる霊が現れる。心霊写真がよく撮れるという、心霊スポットファイル882。旧野沢踏切跡。旧野沢踏切跡とは東京都立川市にある心霊スポット。事故や自殺が相次ぎ発心地蔵菩薩を混入。これにより事故、自殺は減ったようだ。当時は青白い顔をした女性の霊の目撃情報があったようだ。現在踏切はなくなっている。心霊スポットファイル883。谷中霊園。谷中霊園とは東京都台東区にある心霊スポット。中に公園がありブランコに誰も乗ってないのに動く。午後6時に心霊写真が撮れるといった噂がある。他にも誰もいないのに背後から突然、おい、と声をかけられることがあるようだ。黒い人影や深夜にお経を唱える複数の僧侶の霊も目撃されている。心霊スポットファイル884。鈴ヶ森形状跡。鈴ヶ森形状跡とは東京都品川区にある心霊スポット。1654年に開設され閉鎖までの約200年で約20万人が処刑された。目撃される霊は様々だが着物姿の霊が多いという。心霊スポットファイル885。拝島橋。拝島橋とは東京都昭島市にある心霊スポット。多摩川に架かる橋。深夜に手まりをつきながら遊ぶ少女の姿が道路中央に浮かび上がると言われている。忽然と現れ、跳ねた、と思い慌てて付近を調べても何もないということが何度も起きたという。戦前に大雨による土砂崩れで生き埋めとなった少女の霊ではないかと言われている。心霊スポットファイル886。3000人塚。3000人塚とは東京都府中市にある心霊スポット。1333年に新田義貞軍と鎌倉幕府軍がここで激突し3000人の戦死者が出たと言われていた。だが1955年に発掘調査をすると1256年に作られたことが判明した。
また塚そのものは江戸時代に作られたようだ。噂では近くのアパートで就寝していると武将の幽霊が出てくる悪夢を見るようだ。心霊スポットファイル887。両北大橋。両北大橋とは東京都八王子市にある心霊スポット。北浅川が二股に分かれたところにある橋。ここでは大きな事故が何度も起きている。橋の下から這い上がってきた女の霊が事故を起こしているという噂がある。心霊スポットファイル888。藤森公園。藤森公園とは東京都八王子市にある心霊スポット。空襲で445人の市民が犠牲となった。この公園の防空壕で大勢の人が助かったようだ。戦後の整備で防空壕は埋め戻すこととなったが工事に入ると不可解な事故が起き担当者が行方不明になったため中止となった。夜になると空襲で亡くなった方の霊が出るという。心霊スポットファイル889。竹の塚駅。竹の塚駅とは東京都足立区にある心霊スポット。魔の踏切とも呼ばれ非常に事故が多く開かずの踏切として知られている。線路沿いのホームの壁に親子の影が浮き出ているという噂がある。心霊スポットファイル890。カラス山川緑道。カラス山川緑道とは東京都世田谷区にある心霊スポット。女性の霊が追いかけてくる。地面から手が出てきて引っ張られる。目のない男の霊が出るといった噂がある。近くの橋の下のトンネルに霊が立っているという話もある。心霊スポットファイル891。川辺堀の内定石。川辺堀の内定石とは東京都日野市にある心霊スポット。室町時代に作られたとされている城跡。墓石群があり人玉が出ると言われている。心霊スポットファイル892。上宿児童公園。上宿児童公園とは東京都小平市にある心霊スポット。なぜか消防署寄りのところに花束が置かれている。真夜中水路から園内の丘上にかけて歩く親子連れの霊や丘上に立った園児の霊が現れる。夜中に公衆トイレを使用するとドアが開かなくなり閉じ込められることもあるようだ。心霊スポットファイル893。高畑城跡。高畑城跡とは東京都日野市にある心霊スポット。自害や合戦での討ち死にで多くの武将が亡くなっている。1604年の合戦で拠点として使用され多くの死者を出した。落ち武者の霊が目撃されている。心霊スポットファイル894。八王子中央病院。八王子中央病院とは東京都八王子市にある心霊スポット。院長が突然失踪してしまったために閉鎖された。霊安室では男性のうめき声が聞こえてくるという。現在は北原リハビリテーション病院が建っている。心霊スポットファイル895。トヨタ立教。トヨタ立教とは東京都日野市にある心霊スポット。線路の上を通る立教。ここから線路に身を投げ出し自殺した人がいるという。自殺者の霊が出ると言われている。心霊スポットファイル896。能ヶ谷狐久保緑地。能ヶ谷狐久保緑地とは東京都町田市にある心霊スポット。この場所には通称、お化けマンション、と呼ばれる廃墟があった。また鶴川の幽霊団地という呼び名もあったようだ。1991年に建物が解体された。昔この辺りは姥捨て山のような場所でマンションを建てる時に白骨が大量に出てきたと言われている。また工事中に事故が発生し死亡者が出たのでテレビ局が取材に来たがテレビクルーも建物から落ちてなくなったという話もある。青白い影のような霊を見た。女の霊を見たと証言する人もいたという。この場所が居道だという噂がある。心霊スポットファイル897。高稲荷公園。高稲荷公園とは東京都練馬区にある心霊スポット。過去に焼身自殺があった。焼身自殺したと思われる真っ黒焦げの女の霊が出る。ここを訪れ家に帰ると服の肩の部分に煤がついていたという話がある。心霊スポットファイル898。赤塚公園。赤塚公園とは東京都板橋区にある心霊スポット。公衆トイレに首を切られた女性や焼身自殺をした女性の霊の目撃例がある。ため池のほとりにある柳の木のところでも心霊現象が起きるようだ。心霊スポットファイル899。真の道。真の道とは東京都八王子市にある心霊スポット。宗教団体、真の道。が死産してしまった子供を供養するために作った水子地蔵が道の脇に並べられている。
その数は数百体に及び、その先には母と子を象徴する像が建てられている。その関係か子供の幽霊が出るという噂がある。心霊スポットファイル900。南町緑地保全地域。南町緑地保全地域とは東京都東久留米市にある心霊スポット。森の広場とも呼ばれている。女性が自殺してから不思議なことが起こるようになった。一人で歩いていると耳元で女性の声が聞こえたり、背中を叩かれたり首を絞められたりするという。